はい、柴田先生よろしくお願いします。わらびさん、カルテで年齢を見てちょっとびっくりしたんですけども、52歳でいらっしゃるんですよね。一番気になってた箇所、わらびさん教えてください。はい、左側が治療前、右側が治療後3ヶ月のお写真なんですけれども、まあよく分かってるところで、まあ輪郭が明らかに上がりましたよね。実際こうやって比較してみると上がり方どうですか？比べるとやっぱりかなり違いますよね。なんか今の顔に見慣れてきちゃってたんで、はい、どれだけ変わったんだろうって正直思ってたので、やっぱりやった甲斐がありました。はい、ありがとうございます。だいぶシャープになってる、本当にここですよね。はい、これは特に変化、はい、感じられる。はい、あと僕が見てて思ったのは頬の部分のちょっと並々というか凹凸ですね、がだいぶピンとした感じがあるんです。でおそらくこれってご本人が鏡で見ていてもなかなかこう分かりづらいんですけど、画面にするとこのピンさって分かると思うんですよね。はい、そこですね。はい、これフェイスリフトの手術としてはかなり、まあ、しっかりと上がった例ですね。はい、まあ、ご本人はなんか次にまた気になることがあるってことをさっきおっしゃってました。ここがこう上がったってなると、おでこのこのゴツゴツした感じが今度は気になってくるのと、あとはもう本当に欲深いんだけど、もっと上げたいなって思っちゃう。もっと上げたい、なるほど。上げる余地ってありますか？だいぶないかなと思って。ないかな。おでこはまあここですかね。そのちょっと痩せた感じがあるといえばいいかな。はい、まあ、お写真でも確かにこのおでこの真ん中のあたりが少しくぼんでる感じがありますね。はい、何かしら注入で入るだけは可能かなと思います、ね、ヒアルロン酸の注入などでできると、ね、うん、はい、もしまたお考えになる際はお声掛けいただければと思います。はい、40代50代の方々の額のヒアルロン酸注入結構人気ですからね。人気ですね、はい、結構まあ日本人自体がここが丸みを帯びないので、ここにヒアルロン酸入れて丸みを見るとすごくいいですね、バランスが。そうですね、うん、手術評価としてはどうだったでしょうか？満足してます。もうやる前は本当にいろいろ調べて何でも悩んで、家族も多分賛成しないだろうなって思ってたから、イートリフト何回かやったりして伸び切ってきたんですけど、もう無理だと思って許可してたんで、ご家族にはお話されて。してない。いや、ずっと内緒だったんですか？はい、術後のダウンタイムの経過とかバレなかったんですか？あれは確信ないんで、ちょっとうまくごまかして。うまくごまかして。言わなかったです。わらびさんにはご満足いただけたフェイスリフト手術、6ヶ月後の経過でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、おでこって脂肪注入したことあるんですよ。あ、そうなんですね。2回やったことあるんだけど、あ、全部なくなって、本当になくなっちゃう。転着しにくいんです。転着しがなくなっちゃって、まぶたも入れたことあるんですけど、はい、上まぶたですか？はい、はい、全部2回やったこと、3回やったことあるのかな。転着しないんですよ。あ、ヒアルロン酸も例えばヒアルロン酸はやったことないですか？今度やるんだったら、形作るのに適したヒアルロン酸ってあって、それは結構おすすめです。脂肪どのぐらいで治療してから減った感じありますか？すぐでしたよ。私ヒアルロン酸すればよかったって。結構持ちがいがありますよね。持ちますね。スタッフたちもやってますので。でも脂肪の方が持つのかなって思ったんですよ。なんかいろいろこう調べてて、で残るんだったら脂肪の方がいいと思う。まあそうですよね。いろいろ失敗してる。そしてここに来てくださったんですね。はい、はい、考えてみてもいいと思います。額もし本当に気にされてるんだったら、ヒアルロン酸の方が弾力を出せて綺麗に仕上がりそうですね。今その額の形成向けのなんか粒子の上に弾力性のあるタイプとかもあるので、それ入れると結構綺麗に仕上がるかなと。羨ましいぐらいにほうれい線も周りの後も全然ないですよね。でも今自分の顔見るとまだ気になるんですよ。それはもう本当ちょっと上げる。いやいやいや、それ
欲深くなるものです。はい、ありがとうございました。お疲れ様でした。ヘアクリニックではお受けいただきやすい価格と真心を込めた施術を心がけています。ホームページ通りの料金となっているので概要欄からご覧ください。皆様のご来院をお待ちしております。